今日のドクターレシピは代謝アップということで、高平先生に代謝アップのストレッチを教えていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今度上半身を使った代謝アップの体操をします。はい、まず両手を後ろで組んでください。はい、ちょっと浅めに座ると背もたれがぶつからなくていいかもしれません。はい、でそのままこの両手を上に持っていきましょう。上に、後ろ側の上にぐーっと持っていって、はい、でその時になるべく胸は反ったままぐーっと、いきましょう。上にぐーっと上げて、意外にいかないもんですよ。はい、でそしたら今度そのまま頭を上にぐっと上に向いて胸をぐっと反ってください。で手はもう背もたれにのけちゃっていいと思います。その方がいいと。それでぐっと上を向いて胸を反る。この大胸筋っていう部分ですね。この前の胸の前の筋肉ですね。はい、じゃあゆっくり戻ってください。今度は全く逆の方向の体操になりますが、両手を前でこう組んでください。はい、はい、それで思いっきり手を、ね、前にぐーっと出して、で頭を下にこう下げて背中をぐーっと丸めてください。で手をなるべく前に持ってくる。大きな僧帽筋っていう筋肉があって、その筋肉が伸ばされますし、脊柱起立筋の一部ですね、まあ、そこの頭側の方もぐっと伸ばされます。背中の後ろの筋肉全体を伸ばす感じになる。はい、ゆっくり戻ってください。よかったら CBC テレビのチャンネル登録のボタンを押してみてください。そしてすぐに使える健康情報が満載の元気の時間は、毎週日曜日朝7時から CBC TBS 系列にて絶賛放送中です。ぜひ見てみてください。